瞬カモとか鳥の鳥の感じが。アナグマの解体作業2日目です。これから内臓に黒曜石を入れていくんですけども、内臓を取り出して解体作業に移っていきます。ですよね、このここね、骨のここね、グリグリね、これも最高に美味しいとこだよ。皮の脂肪の皮。皮を切ればね、あれなんだよ、それが。お、膨らんできた。ガスだね。わあ。腸でね。うん。ガスがもうね、食べたからガスで。こんな感じですね。内臓ね、肝臓、肺かな、肝臓か。これが肝臓かな、腎臓かな、レバーのところだね、これね。はい、いかな。
これは心臓じゃないな。なんで胆のう。あ、胆の二つあるのが胆。これか。ね。こういうのはいいね、こういうのは。これ最高だね。これでもいいか。これ最高。おお、来た。こういうのね。あ、こういう鋭さね。まあこれなんかここの、これね、ここの部分ね。こういうとこね。もうこの3つ最高にできたんで、まあこのぐらいで終わっとくか。はい。やりました。こうまず。もうね、こういうとこはね、あんまり味が良くない。このちょっと色がくすんだというようなとこね。こういうとこうまいからね。この部分あんまうまくない。こういう茶色っぽくなったとこね。まあこれも食べ比べてみればわかるけどね。このごと、あの、乗っけて丸ごと焼くに食べると美味しいです、ね。ありがとうございました。本当に、アナグマさん、本当にありがとうございます。美味しくね、みんなで感謝していただきます。ありがとうございました。いただきます。いや本当に、まあ、何より驚いたのは黒曜石ですね。そうですね、もうただの石ころですけどね、パンとこう割った瞬間にそこにもう、まあ、奇跡的にもう鋭い、もう驚異的なあの刃物がね、そこで出来上がってしまうっていうね。まあ、誰でも本当に簡単にできますよね。でまたその切れ味がねものすごいってことですね。いや、刃物だったらもう何度もその油がついて切れなくなってまた研いでとか、処理をしてっていうことが必要だと思うんですけど、もうこの指先だけのちっちゃな破片で全部いってしまいましたから。そうですね、あの本当にこの手の中にね入る、収まる感じですね。まあ、あの理想はあの空豆ぐらいのね大きさがいいかなと思いますけど、まあその部分的な使い方によってはもっと小さいのとかね、でまた刃の形状がちょっと曲がったものとかね、いろんな形のナイフが出来上がるので、まあ、そのやる剥ぎ取る部分に応じて使い分けすることもできるし、ですね。なるほど。でもっと驚くのはあの全体に刃がついてるんですけども、はい、まあ、その握ってるこの指 の, にあの皮膚は切れないんですよね。
それが不思議ですよ、ね、切れるのにね、めちゃくちゃ切れるのに、ね、ですよね。そうです、グッて握ったら普通血が出たり、そうそう、食い込んでってね、あんなに肉が切れるわけですから、ね、同じ肉ですからね、はい、そうです。それがね、手には優しくてね、握り手には優しくてっていうところですかね。これはまた非常に興味深いところです。不思議ですよ、本当に黒曜石、うん、まあ、先ほど言われたようにね、鉄のナイフだとね、もう本当にすぐ刃先も切れやむし、うん、でそれにまた油もいっぱいついてくるんですよ、うん、もう油がね、なんかもう切れやむように切れやむようにというか、たかりついてくるんですよね、うん、だけど黒曜石っていうのはもう油がつかないんですよ、うん、でしかも骨とかもこう切りながらでも刃先があんな鋭いのに、切れ味があまり劣らないっていうね、まあ、まあ、本当に神のメスというか、レーザー光線というかね、まあ、そんな感じですね。いや不思議でした。いや、うん、初めて見る私にとってはもう不思議としか言いようがない、うん、そういう道具でした。そうですね、はい、私も本当に、まあ、使えば使うほどね、その凄さやっぱりね感じてきますしね、うん、黒曜石がやっぱり人類の暮らしをね、大きく食生活をね変えてきた、まあ、ナイフがですね、うん、今まではこう肉にかぶりついた、ね、魚にかぶりついてたのが、まあ、骨、肉と皮をこう剥ぎ取ることができる。そして剥ぎ取った皮はこうすくにもできる。で、まあ、肉、それと同時にこう火も発見して、まあ、使いこなしてくると、少々ちょっと傷んだかな、でも焼けば食べれるとかね、大きくその豊かな食、そして暮らしもね、向上させていくっていうふうなことになっていくと思うんですね。本当にナイフっていうのは人類にとって本当に最初に手にした道具ではないかなと思いますね。